たまに自分自身の存在を無意味に感じて、道のりを失ったりしますか？特に現代、我々は自分の性別に合わなくても、奥なるの幸せの習得のに、唯物論的な価値観で精進しがち。今あなたは僕と論破しても、僕を嫌いになっても、その法則が他の宇宙法則と同じく、密かに持続するから。文明や生命な法則から見たら、現代の GLBTQ のライフスタイルが一切なかったのもわかる。ちなみに僕はその運動の反対ではない。だけど、ただその現実を直面しましょう。人類の男女が落下時代で生まれ、つまり我らの祖先が誰かの地で今の将来を敷いた時代だった。そのため、もともと人類細胞に入っている自動回復軌道がとどまり、衛星の代わりに我らは気になるの波動数がガクンと劣化し、バイキンやキノコのレベルまでに陥ったからだ。人間はいつだって二つの贈り物で生まれる。それが秘密と道だ。心理学史から見たら、それが非合理性と合理性と呼ぶ。つまり、ある性別として世の中に見せるべきや見せないべきものがある。じゃあ、もし偏見から男性の典型的の差がを見たら、この性格をわかる。行動力、具体性、決定心、責任感、強い意志、異性への保護感。したがって、男性の道は自由へ、男性の秘密は愛。ただし、その秘密を神、宇宙、または創造者に見せるだけべきだ。一方、偏見から女性の典型的な差がを見たら、優しさ、謙虚性、純粋さ、負の考えすらも持たず、となる。したがって、女性の道は愛へ、女性の秘密は自由。そして、こうやって秘密を守らない男女が、自分の可能性を開花できぬまま行く。それこそが、現代社会でよく起こる現象だ。意見をどうぞ。